皆さんこんにちは。ニュージーランド在住のリンです。今回は一時帰国前にスーパーで旦那さんと買い物。私たち夫婦の帰国中に留守番をする次男くんのために大量のミートソースを作って久しぶりに3人で夕食を食べる様子をお届けします。ニュージーランドのスーパー、皆さんに楽しんでいただけたら嬉しいです。これ2個で5ドル。でも日本買えるよね。日本で絶対食べんってこれ。これ？うん。カルビ。食べる？食べてた？食べてたよ。ソルトビネガーじゃない？買うんでいいか。なんかこれ半分食うとおえってする。なんだそれ。あ、これ買っとこうかな。おやつに。いや食べてるでしょたまに。あれ俺が食ってんの全部。そうん。そうなの？そう。あいつ食べるもんだって。今知った事実。日本持ってこうかなこれ。ジンジャーナッツ。日本こういうのないって。そうだね。最近日本でも売っているレッドキウイフルーツ、皆さんも食べましたか？私はこのキウイが一番好きです。野菜やフルーツは基本量り売りなので紙袋に入れてレジで計算します。ニュージーランドのスーパーにビニール袋はもうありません。撤廃されました。野菜コーナー。キュウリはでかいです。こんなに大きい。臭いも売ってます。まあまあいいかも。じゃあ根菜、ビートルート、カプシカム、ニンニク、これはアメリカ産のニンニク。そしてクマラ。まあ、さつまいも、日本でいう、マオリの言葉かな。クマラ。オレンジクマラ。そしてかぼちゃ。日本にも出ているかぼちゃです。大きいな。チーズ売り場。高いね、チーズね。ここはナッツ類やドライフルーツ、粉類などをグラム単位で買えるセルフ量り売りコーナーです。どれ？フィジョアですよ。フィジョアね。これがフィジョアという秋の果物。このグミが好きな我が家の男子たちです。じゃあこれ取って、はい、これに取って2枚あるよそれ。このグミや甘い飴などニュージーランドではロリーと呼びます。中にはミミズのような形のものもありますよ。どんぐらい？そんないっぱいじゃなくていいよ。それぐらいでいいんじゃない？番号なんだ。番号61376。はい。すごいいっぱいあります。これ2個取ったけど。ナッツとか小麦粉とか全部。なんか他に買うのある？何買うの？ピーチ。ピーチ？これ？うん。どう？ロリー好きだよね。おりゃ。ぷっちゃり。お肉は高いですね。スコッチフィレ。キロ39ドル99。もう40ドルするじゃない。サーロインも37ドル99。すっごいなんか血が出てる。何を見てるの？アサリだって。アサリって書いてある。新発見。サラミコーナー。高くなったよね、サラミ系も。キムチも売ってる。ビビゴ。いろんなキムチが売ってます。豆腐。これお友達が食べているというオーガニック豆腐。すごい硬いやつだそうです。私たちは食べたことありません。だってめっちゃ高いから。ここはディップ系。トマト、バジル、アボカド。これも美味しそうだな。
レイヤードディップってなって3層になってて、混ぜてクラッカー食べると美味しいです。今うちにもあります。すごく濃厚でフレッシュで美味しいです。そっち最後なんだけど。はい、キューピーマヨネーズも売っています。1キロ14ドル99。この前買いました。あら、これ1本だけ残ってる。もうこういうごまどれもすごいね。なんかここ燻製マヨネーズとかもある。キューピー有名になったね。スパイス系です。インスタントラーメンもいっぱいあります。韓国のラーメンはかなり増えましたね。あとは中国系、インドネシア系の味、定番のチキン味などスーパーで買えるラーメンが増えました。スナックコーナーです。今週末のこれニュージーランドなんだよね。そう。なんかこれのさ、ビールもあるよね。なんかね。これはオーストラリアので、どれだったっけ、日本のカラムーチョに似てるやつ。カラムーチョ。うん。ここないよ。ここないね。あら。はい、ここがチョコレートコーナー。こんにゃくゼリーが売ってる。織広こんにゃくゼリー発見。お酒コーナー、ビールコーナーです。いろんなビールがあります。韓国のソジュ、アサヒも売っております。魚コーナーに来ました。でかかわいい。これたらこ7ドル。今はもうね、骨がこれついてる、身がついてるやつまで売っています。私も時々買って鮭フレークなんかに作ります。高いね。サーモンキロ58ドル79これサバ。何これ。キロ60ドルするよ。すごい。スモークしたやつ。カニ開いとるけど。ラップ突き破ってますけど。ダイヤモンドなんとかってやつ。ダイヤモンドシェルクラム。日本もあるよ。へえ。餌にいいかもしれない。いくらこれ。いくら？キロ28ドル79。悪くない。まあとにかくもうシーフード系、お魚系は高いです。でね、ニュージーランドパシフィックオイスターってあるけどちっちゃいな。乳製品です。ヨーグルト、美味しそうなヨーグルト出ます。ベーカリーコーナー。チップトップのスティック、これだ。日にちを見て。そして冷凍コーナー。次男くんからリクエストのミックスベジを買います。ミックスベジありましたわ。はい、これ3ドル79。ポテトフリーパ。ポテトフライがいっぱいです。国民食みたいなもんだからね。ハッシュブラウン、はい、1キロ5ドル。いいかな、ね、はい、ではレジに向かいます。セルフあんの？うん、奥にある。あ、すごい空いてるじゃん。ほとんど人がいないんだけど。はい、買いました。合計103ドル。はい、ただいま帰ってまいりました。家のものとお土産のものといっぱいなんですけど、これから買ってきたものをざーっとご紹介します。スーパーソフトフィックってね、ちょっとこう厚いやつです。こっちのパンってこうやってまあ厚いといっても薄いんですよね。これでも厚い方です。これの普通のパンだとこれの半分近くぐらいの薄さなんです。次男くん用ので、これは見切り品のパンでしょ。
レタス、これ2ドルでした。安かった。ここにね、ショート動画で紹介してます。爪楊枝3本刺して冷蔵庫に入れると長持ちしますので、皆さん真似してください。ブロッコリー2個で4ドル。これがサランラップです。うちはもう200メートルの大容量のやつを買ってます。これはお土産用のお菓子。これは次男くん用のチップス、ポテトチップス。もう 2,3 年前ぐらいから出てきたカルビーの豆のお菓子。これはわさび、なんでわさびとか買ってんの旦那さんが取ったんですけど、これは次男くん用、私たちが日本に帰ってる間のおやつとか言って買ったんだけど、なんでわさび？これ柔軟剤なんですけど、普段私柔軟剤作ってるんですけど、クエン酸とお水とグリセリンで作ってるんですけど、 4,5 週間いないので次男くんにはこれを使ってもらいます。これも次男くんの非常食インスタントパスタです。牛乳と混ぜて作るだけです。チュッパチャップス、これは飛行機の離着陸の時用ね。耳がキーンとなるからね。とこれキムチラーメン、これもね2ドルで安かったので次男くんの非常食。もうやだ、インスタントとかばっかりじゃん。しょうがないよね。生姜の味がするビスケットです。すっごく硬いんですけど、こっちの人たちは紅茶とかコーヒーとかにちょっとつけて食べるらしいです。旦那さんなんかこれが好きなんですよね。クランベリージュース、これも次男くん用のおやつのジュース。そしてこれはフィジョア、さっきお店で紹介してた、これはツナ缶安かったので重曹からできた歯磨き粉、うちはこれを使ってます。フロライドとかそれが入ってない歯磨き粉で、日本に住んでる長男くんもこれがいいっていうのでとりあえず買ってきました。ブラウンシュガーといって、日本でいう三温糖ですね。これパックンセーブで買ったやつで、帰りに野菜屋さんに寄ってきて、パプリカですね、何個か入ってるやつ。こっちではカプシカムと言います。カプシカム、何語だろう。バナナは次男くんがプロテイン飲む時にたまに使うので。トマト、これ1バッグで2ドルでした。ちょっと安い。これ人参もここで1袋で2ドル。今日は晩ご飯でこの洋梨っていうんですかね、この梨を使ってサラダを作ります。というのも、少し前に次男くんの彼女のご両親と一緒にご飯を食べた時、このサラダを作ってくれてすごく美味しかったんで、今日はこれで私もチャレンジしてみます。といった感じで、綺麗に枯れました。素晴らしい。お疲れ様でおす。疲れ様です。全部なくなった。五輪、頭の五輪と一緒。次俺の頭に。次俺の頭五輪にしなきゃいけない。綺麗になりました。これで日本に行けますね。あ、しみる、目が目にしみる。出ました。ニンニク。ちょっと入るかしら、これ。3つ目の缶が入るかな。今日かなりの量で作ってる。行ってみよう。いやー、これは絶対吹きこぼれそうな予感。すごい量だ。鍋いっぱいいっぱいよ。
どうドレッシング味見して。ちょっとで、ちょっとまだ油が強いね。油が強い。だけど味が足らんってことです。何が足りない？塩。どう？いい？多分レモン汁入れたらキリッとなるって。こんぐらい？いいと。いいよ。食べるでしょ。カーテン閉めて。はい、せーの、いただきます。ちょっとサラダの取り皿はないですよ。おいしい？